川も田も畑も乾いています。4月、タイは乾季の最中です。ここは首都バンコクから北東へ600キロ離れた貧しい農村地帯。少女が水を運ぶ。遠い井戸から飲み水を運ぶ。それはこの大地に生きる者にはごく日常の姿なのです。少女の名はリアム、12歳。あと1ヶ月して夏休みが終わると小学校を卒業します。リアムの家はごく普通の農家。どの家も柵を巡らした敷地に高床式の母屋が建てられています。リアムのお父さんマライさん42歳は農業と大工仕事で一家を支えています。機織りの内職をする奥さんとの間には4人の子供がいて、これは末娘のマユラです。長男のアムノイ15歳はもうお父さんの片腕として働いています。一つ年下の次男はカムチョイです。リアムの住むナケ村には72家族517人の村人が協力し合って暮らしています。今日は月に一度行っている体重測定の日です。この測定は5歳以下の子どものために行われ、月ごとの発育ぶりを記録しています。リアムのお父さんは村の中でこうした保健ボランティアを引き受けています。そして保健婦のキャサリンさんは5つの村を受け持っています。発育グラフは栄養失調から有料児まで色によって区別され、誰にでも分かるようにできています。なぜなら貧しい食生活や栄養知識の不足から起こる栄養不良は目に見えません。そこで発育グラフによってチェックし、村や各家庭で必要な対応を取るのです。この方法はユニセフが進めている活動の一つです。今も世界には苦しんでいる子どもたちがたくさんいます。目に見えない栄養失調にかかっている例も多く、例えば83年の調査では1年間に1700万人の子どもが飢えや病気で死んでいるのです。それは2秒間に1人の子どもが命を失っていることになるのです。この村の場合もいくつかの家庭の子どもに問題が見られます。
おばあちゃんに連れられた2歳と5歳の2人の子供が先月よりも体重が減っています。どうしたというのでしょうか。保健係のマライさんの心配していたことがやはり子供の健康の上に現れてきたようです。この温水さんの家では1月前から若い夫婦がいないのです。農業だけでは食べていけないので、幼い子供らをおばあちゃんに預けたままバンコクに出稼ぎに行ってしまったからです。このお店は村にただ一つある薬銀行です。最初の薬はタイ政府とユニセフが提供しましたが、あとは村の人みんなで運営していて、管理はマライさんです。今下痢の子供のために経口補水塩の作り方を教えているマライさんは専門の学習も受けました。でも時々は貸し倒れがあって、その分の面倒を見るのもマライさんなのです。このジョムさんの子供2人は今月の体重測定に来ませんでした。そこでマライさんは仕事の暇を縫って出張測定というわけです。果たして4歳と1歳半の子供の体重は1月前と比べてほとんど横ばいです。リアムのお父さんは栄養知識や育児について知らなすぎる夫婦に向かってその大切さを訴え続けるのでした。特に4歳の長男は栄養不良で元気もありません。このままでは頭脳の発達にも影響を及ぼすのです。ひよこの配給、これにはどんな意味があるのでしょうか。ここでは5歳以下の子供がいる家庭に6羽ずつひなが配られています。このひな鳥を各家庭で育て、やがて卵を産ませるのが狙いです。そして幼い子供たちに栄養のある卵を食べさせる手がかりを作ろうとしています。このひよこの例でもわかるように、ただ物やお金の援助をするのではなく、人々が自立できるようにするのがユニセフの考え方でもあるのです。リアムには小学校最後の夏休みです。つい校舎に足が向いてしまいます。小学校での6年間、タイの義務教育はそれで終わります。リアムは進学の希望を持っていますが、どうなるのでしょうか。在学中には野菜作りや鶏の飼育をやって学校給食を自分たちで賄ってきました。でもそれができるのも水のある間だけです。
リアムにとってこの小学校での野菜作りも最後です。水の枯れる乾季の間、それは作物にも人間にも厳しい季節です。リアムの家の庭先で小さな会議が始まっています。この中村では開発委員と呼ばれる9人の代表者たちが村を運営し、みんなの生活を向上させてきました。この中村は55年前ラオス寄りの山間部から移り住んだ37家族の人たちの汗と力で切り開かれてきました。リアムのおじいちゃんもその一人だったのです。สำหรับครอบครัวของนางมนตรีนี่ ผมว่านี่พอแม่เพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นไปกรุงเทพผมว่าให้話し合いはいつも夜まで持ち込まれます。ผมก็ยินดีน้อมรับว่าเด็กน้อยที่ขาดอาหารเพราะว่าที่ผ่านมาผมอยากขอถามคณะกรรมการ今回は体重測定の結果をもとに2つの家族と子供たちのことが多く話し合われました。リアムのお父さんにとって子供たちの健康は何よりも優先して考えてほしいことなのです。タイの朝、それはどこでもこうした情景で始まります。ここタイ国は清浄仏教の国。そこには仏教に育まれてきた優しい心を感じ取ることができます。リアムのお父さんの一日は早朝から始まります。農業や大工をする一方でボランティアとしての仕事がいつも待っています。今日はセンターを開く日なのです。朝ごはん前の野良仕事をするのは長男と次男の役割です。リアムの家には水牛が1頭いるだけで、あとはすべて家族労働に頼っているのです。リアムの役割はほとんど飲み水の係です。乾季の間、雨水は特に大切に使わなくてはなりません。大抵の家には入り口のあたりに村人みんなのための水がめが用意されています。リアムは小学校1年の時からこうした水の係を続けてきたのです。炊事は大抵高床の一方で行われています。燃料は拾い集めた焚き木か炭を使います。ここでの主食はもち米です。タイ北東部では大抵朝昼晩とお米を食べていますが、副食物
野菜類はほとんどありません。特に乾季の間は野菜不足となり、栄養は偏りがちになります。ここは穀物蔵。もみのまま1年分の収穫米を入れてあるのです。リアムの家で作っている田んぼはほんのわずか。だから家族6人が1年間食べていくのがやっとの収穫があるだけです。そのために現金収入はほとんどなく、大工仕事と機織りを合わせて年間に2000バーツ、2万円程度なのです。お米を増産したくても土地が痩せていて二毛作は無理です。ですからリアムの兄さん2人とも農業を継ぐよりは兵隊かエンジニアになりたいと考えているようです。開発委員の一人、衛生係のジョーンさんは隣村へ向かいます。農閑期を待って衛生士の技術訓練センターが開かれます。参加者は周辺の農村から集まっています。ここではタイ政府の開発第5次5カ年計画に沿って簡易トイレ作りや水がめ作りを学ぶことができるのです。ここ北東部はタイの中でも最も貧しく、開発の遅れた地域なので政府も特に力を注いでいます。ユニセフはその計画に沿って基礎材料の供給や講師派遣に協力しているのです。温水さんの家にリアムは母さん、そして妹と訪ねました。この子供たちの両親はバンコクでどうしていることでしょうか。リアムはこの日、母さんと相談の上でおばあちゃんの手紙を代筆しに来たのです。พ่อกับแม่ขึ้นมาลูกไม่สบาย。2人とも元気ですか。お前たちがおらなくなったので子供たちはいつも寂しそうです。特にお姉ちゃんは夜中に目を覚まして泣くことが多くて、私も困っている。なんとか早いとこお金を稼いで帰ってきてください。バンコクは東南アジアの中でも急成長を続ける都市の一つです。人口600万。一体温水さんの若い夫婦はどこにいるのでしょうか。繁栄するこの都会も多くの問題を抱えています。農村から都市への人口集中、それは
農村の貧しさと深い関係があり、都市に集まった人々の中にはさらに貧しくなる人々も多くいます。こうした悩みはタイばかりではなく、他の発展途上国も皆同じことです。このタイ国と日本は遠い昔から深い関係にあります。しかし私たちはタイの人々のことをどれほど理解しているでしょうか。子どものための共同給食の日がやってきました。これは1年前からリアムのお父さんの発案で月2回の割で始められたのです。子どもたちの健康のためにこの共同給食の費用200バーツ2000円を初めに出したのは村長さんとマライさん。それがきっかけで次からは婦人部が材料持ち寄りで続けてきたのです。こうした活動はただ子供らに食べ物を与えるばかりではなく、母親たちに村や家庭にある材料を使って栄養のある食事をどう作るかを互いに学び合う機会にもなっているのです。恵みの雨、乾季には珍しい雷雨です。2ヶ月ぶりにバケツをひっくり返したような激しさです。突然の雨はリアムたちをびっくりさせました。寒いのです。リアムはなぜか卒業後のこと、進学について思いを馳せるのでした。雨が上がると再び40度の暑さです。リアムはお父さんと野良に向かいながら中学進学について言い出す機会を考えていました。お父さんは材木の切り口を測りながら言いました。リアム、この木は50年以上も経っている立派な木だ。父さんがお前ぐらい小さかった頃はこんな材木がたくさんあって、それを売れば随分金が入ったものだ。だが今は違う。みんな焼き畑をやったり切り倒して炭焼きに使ったりで、売れる材木はまるでなくなった。そのおかげでお金を作ることができない。だからリアムを中学へやるのは無理だ。すまんが諦めてくれ。先生はお前をぜひと言ってくれるが、父さんにはそれができないんだ。
リアムは悲しさをこらえていました。でも卒業生12人のうちで中学へ進学できるのは4人だけなのです。学校だけが勉強の場ではない。リアムはそう思い始めていたのです。ジョムさんの家に思いがけぬ日がやってきました。トイレがなかったこの家に今初めてトイレが作られようとしています。訓練センターで身につけた技術を生かして村の開発委員の試作品というわけです。Thiên Thiên Thiên nó phán không buổi nào không buổi nào không chơi tục nghe đi qua こうした村人同士の一つ一つの協力が子どもたちをより健康で衛生的な生活へと高めていくのです。生きている、輝いている、風も光も水も私を取り囲む全部が輝いている。この大地の恵みの中で私の父母は生きてきた。そして私を産み育て働き続けてきた。私はなんて幸せなことだろう。でもついこの間まで私はその幸せに気づかなかった。なぜならそれはあまりに大きく私を包み込んでいたから。生きている、輝いている。自然も父母も私も大きな恵みの中で輝いている。この幸せを独り占めにしていいのだろうか。私はこの幸せをみんなに分けてあげたい。恵まれない友達に分けてあげたい。なぜならそれが自然と父母への恩返しになると思うから。私の今の悩みというのは自分なりに真剣なものです。私は村の中でみんなの健康や子どもたちの保健衛生のために働くのがとても好きだし、大きな意義を感じています。ところが子どもたちが大きくなっても働くところが少ない。これからは何とかして子どもらの健康と同時にもっと村の開発について取り組んでいかねばと考えています。
今一番気になっていることといえば子どもたちの教育のことですね。なんとかしてみんな望みの学校へあげたいけどお金はかかるし、お金の入るのは少ないし、父さんも一生懸命やってくれてると思うけど私も辛いんですよ。私は学校の先生になりたいんです。どんな貧しい子にも勉強を教えられて国のためになれるように子どもたちに勉強を教えてあげたいんです。私の夢はいつか先生になることです。再び体重測定の日がやってきました。雨季が近づいて忙しくなると集まってくる親子連れも少なくなります。そんなこともリアムのお父さんには悩みです。ジョムさんの長男の体重がほんの少し増えています。目方が増えた。マライさんは嬉しくなって母親に言いました。その気になればちゃんとできるじゃないかと。その直後リアムがもう一つ嬉しい知らせを持ってやってきました。オウスイさんの若いお母さんがバンコクから帰ってきたというのです。その若い母親は2人の子供にお土産の洋服を持って帰ってきました。父親の方は当分の間自動車修理の工場で働くのだと言います。子供たちはお母さんが帰ってすっかり安心しきっています。リアムが手紙を代筆した甲斐があったのです。村祭りの日、この村にとって創立を祝う記念日がやってきました。この風俗はタイ族の遠い伝統を受け継いでいます。踊りを見守る輪の中にさまざまな顔があります。喜び、悲しみ、苦しみ、幸せ、そのすべてが人々を成長させてくれるに違いないのです。私たちはタイ北東部の村で一人の少女リアムに出会いました。リアムのお父さん、お母さん、そして村の人々、私たちはこの人々と同じ地球上に生きて、限られた資源を分け合って共に生きていかねばなりません。リアムの苦しみ、それは私たちの苦しみ。リアムの喜び、
は私たちの喜び。私たちは地球上に生きるもっともっと大勢のリアムに出会いたいと願っています。